ソンローラーズです。今回は、アップルパイを作るということで、まず最初にアーモンドクリームを作っていきたいと思います。まずバター、室温で柔らかくしておいてください。次に粉糖、粉砂糖ですね。アーモンドプードルと薄力粉を混ぜてふるってあります。全卵です。軽く温めてあります。ラム酒にバニラエッセンスをキャップ1杯入れてあります。中央に集めます。粉糖入れちゃいます。全卵を入れます。卵を入れて分離してるようにしたら、下からガスバーナーで温めて、つながるようにしていきます。こういうバーナーがなければ、外してガス台とかで軽く温めて、もう一回かき混ぜてみてください。つながるとこんな感じで艶やかな、まあ液体な感じになります。全部一気に入れてみます。また中央に集めます。で最後にお酒と、バニラエッセンス全部一気に入れてしまいます。
で混ざったら終了です。あまり高速でブンブン回してあまり空気を含ませないようにしてください。アーモンドクリームを使う前の日に必ず仕込んで一晩寝かせるようにしてください。このまま使えないので柔らかいっていうのもあるし、空気をいっぱい含んでるので使うと想像以上にブーッと膨らんでしまったりするので、クリームを落ち着かせてから使用します。まあクリーム中ぐらいなんで柔らかいですけど、一晩寝かすととても硬くなって扱いやすい状態になります。まあボウル等に入れて冷蔵庫で休ませてください。落としラップで で、こんな感じで冷蔵庫で一晩寝かします。